皆さんこんにちは。暑いですよね。暑いです、でもこの暑さに負けないもっと暑い練習を今してます。実は私が主催する二校教室新芸二校教室は今年23回目の定期演奏会を10月5日に向かうことになります。迎えることになります。タイトルは弦の扉。今年私のアルバム扉という、アルバムを出してるんですけど、それにちなんで定期演奏会の、タイトルも弦の扉にしてます。今年も、250人以上の、サウンドを皆さんぜひ楽しみにしてください。そのために新芸の皆さんはすごい熱い練習をしてますので、さらに今年は分かるかな、分からないよねを2個弾きながらやりますので、それも私の今のこれだと滝野先生に怒られちゃいそうです。はい、頑張ります。私もやります。さらに来年は、オリンピックなので、最後の曲はあのオリンピックに捧げる曲をやりますので、入場無料なのでぜひ皆さんお誘いに来てください。10月5日、品川区大井町の駅直通のキューリアン大ホールで行いますので、ぜひ来てくださいね。あと時間に使います。頑張ります。それではまた次回でお会いしましょう。皆さん暑いのでお体に気をつけて、水分よく補給して元気にお過ごしください。チェーメルでした。